はい。ペロペロ。ペロペロ。ペロペロ食べる。舐める。はい。舐めますか。え？え？どうする？舐めます。舐めます。はい。舐めます。それで？は？でも状況によっては食べます。え？状況によっては食べます。状況によっては食べます。はい。そのどういう状況だったら食べないんですか。出てきたっつっても隣の人に出てきたんだったら俺は食べないし、俺に出してくれてんだったら食べます。大地さんに出してくれたら食べる。こう。ああ。そうか。ああ、もう一回どうやるんでしたっけ？どうやるんでしたっけ？思って。舐める。やっぱりそうですか。え、どういうこと？やっぱそうします。はい。最後まで綺麗に。いやー、でも噛む途中で。途中で噛みますか？早い段階で。早い段階で噛む。これは何を聞く？どうします？食べるんですか。頑張ります。食べますよ。あ、やっぱりそうですか。やっぱそうなんですね。食べるんですね。これ何を聞かれてるこうやる。そうやる。はい、そうやるんですね。そうやります。わかりました。ありがとうございました。何をやる。あ、よいしょ。ゆうさん、舐める。え？舐める。やっぱり舐めます。やっぱ舐めますか。ただ、はい。そのあれだよ。人が舐めたやつがいらないよ。はいはいはい。人が舐めたやつはいらない。いらない。俺が新品のやつだったら舐める。俺が新品のやつだったら舐めるぞ。うん。だからそう、もうその真っさらな。はいはい。美味しい。美味しそうであっても、はい、美味しそうであるっていうその感覚が違うからね。ああ、美味しそうであっても美味しそうの感覚は違うと。うん。いや、だから新品で、はい、あの食べかけでもない、なんか手垢もついてない、もうその食べて、もう俺が食べれるなって判断したものだったらね。ゆうさんが食べれると判断したら、うん、食べると。はい、皆さんいかがだったでしょうか。これで劇団スカッシュっていうのが一体どういう劇団かっていうのを皆さんよく分かったと思うんで、今日からみんなその気をつけて、僕らと会った時は気をつけてください。それではみんな、はめたな。なんかはめたな、これ。ショーク、すいません。はい。すごく甘い飴をもらったら、はい、どうします。で、加えて食べます。加えて食べます。はい、食べる。はい。加えて食べるんですか。加えて食べます。舐めはしないですか。あ、いや、舐めますけど、はい、すごく美味しい、はい、こうマグロをもらったと。すごく美味しいマグロ。そしたらどうします。美味しいマグロですか。はい、マグロ。え、もう丸々刺身。いや、それはもう喜んで、うん、そう、醤油につけて、うん、わさびちょっと添えて、うん、で食べますよ。じゃ、なんなんすか。じゃあちょっと最後に、はい、そのグリップ式の握力をつけるやつあるじゃないですか。あ、こういうやつ。そう、はいはいはい、それをちょっと顔の隣にやって、はい、まあ、最後まではいけないじゃないですか、あれって。いや、もう硬いです。硬いから、はい、ちょっとそれでやってみてもらっていいですか。はい、本気でやった場合どうですか。はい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 。